皆さん、こんにちは。突然だけど、おじさまの YouTube が違法コピーの被害を受けたの。今日は被害の報告と対処の仕方よ。こちらがコピーされたおじさまのオリジナルよ。そして、これが違法コピーして YouTube にアップロードしたやつよ。並べて、比べてみるわね。丸印がおじさまのコピーよ。サムネとタイトルを少し変えただけ。他の動画もどう見てもパクリね。現場からノーラでした。